はい、こんにちは。ショスタコビッチです。さあ、今日もレジェパークシリーズ、チャーリー・パーカーのアンソロポロジーからの一幕。AABA の 2A の後半、つまり B フラットで、B フラット7、E フラットとか、E ディミニッシュっていくとこですけど、今日は、フレーズがこうっすね。なんですが、これ以前にこういうのありました。同じとこで。で、この部分。これもう完全な使い回しですね。パーカーの。使い回し、パーカーも使い回ししてます。みんな使い回しを恐れるな。そんなね、毎回違うこと弾けないんですよ。なので今日はまず、まず譜面をご覧ください。はい、ということでしたが、最初ここの部分からまずいきますか。ここね、これは B フラットですね、いわゆる。で、これがまあ半音下から3度に向かって、半音下からアプローチして、前にも言った通り、こう半音下からですね、これよくあるバップでよくある感じで、 B フラット7のとこは こう弾いてますね。だから前やったほら、 B バップスケール、セブンスと1とセブンの間にメジャーセブン挟むやつがあったんですけど、今回は今度ここに、あ、違う、ここに挟みますね。こうじゃないですね。こっちだったら、いわゆる前やったメジャーセブンのビバップスケールですけど、今回ここに挟んでます、パーカー。で、やっぱかっこいいですね。ナインスと、あれの1の間のフラットナイン挟まれています。いいね、かっこいいですね。で、E フラットに相当するとこは、これまあ結構 C マイナーに11足したようなフレーズとも取れますけど、まあ別に E フラットで考えれば3、9、まあ3、2、3、9、3、9、1、6で、まあ割と自然なフレーズとなってますね。で、その使い回しの部分。これですね、いいですね。ここがかなり特徴がありますね。ここが E フラットマイナーで、ね、うわー、まあ、こう、循環だと E フラットディミニッシュって言ったりもするんですけど、E フラットマイナー、あ、違う。E フラットメジャー、E フラットマイナーっていくこともできるんで、この場合は、E フラットメジャーから E フラットマイナーに行って、これが肝ですね、肝。ここの1度、 B フラットの1度に行くために、また半音下からえぐりフレーズです。えぐりフレーズで、ここはまあ B フラットメジャーで4、9、シャープ9、3で、まあここも要は挟んでますね。にこれを挟んで、これがスケールのイオニアスケールにある音で、ここにも挟めると、9と3の間に、これ結構挟みやすいですね。このフレーズよくあります。なんでもいいんですけど、ね、こうやっていきますね、結構ね。
なので今日挟んだのは9から1行くときに挟んだり、9から3に行くとき挟んだり、9から動きたかったらどこでもどっちにでも挟めるということになってしまいますね。こういうことです。今日はビバップですね。もうこれは誰がなんと言おうとビバップのフレーズですといったところで、本日は終わりにしたいと思いますが、今僕は名古屋にやってまいりました。名古屋でランドリーを洗濯をしてかけてたら、なんかそれが弱いらしくて、もう4時間もやってるんだけど乾かなくて、また90分追加してきて、いつになったら乾いてくれるんだろうって感じでちょっと困っております。さあ、そういったところで今日はお開きにします。皆さん、チャンネル登録よろしく。さよなら、バイバイ。